まあ何度かね、三作保町までは沿鉄バス三作保方面向かう北円本線に乗車をしまして、この吊り橋を渡ってね、この上に見えておりますのが、これが飯田線三作保駅であります。三作保の町というのは、この現在見えております右手の方向にあるのが町なんですけどもね、このまあ丘の上左側のね、三作保川左岸にありますのが三作保駅です。まあ、つまりちょっとね、街中から外れちゃっていて、ちょっと不便な駅ではありますけどもね、特急停車駅、特急稲地も止まります。まあ、特急の出発まであとね、5分くらいはあるんですけどもね。まあ、それで多少遅延もしておりまして、全然余裕で来たわけですけども、かなり楽しいところでありました。この列車、373系電車というものが使われておりましてね。まあ、本当にここを通過するんじゃないかとも思ったんですけども、普通に停車をしました。まあ、それは停車するに決まってるんですけども、なんか通過しそうな雰囲気もありましたけどもね。まあ、こんだけ田舎だからかもしれません。まあ、見て分かった通り、やはりこの駅、三作保駅はね、段差が結構ありまして、まあ、飯田線は結構、床のね、かさ上げはしてなかったみたいなんですけどもね。まあ、それで三作保駅にはちゃんと駐輪場と駐車場がね、用意されておりまして、道路も一応整備はされております。まあ、こうやって見るとよく分かるんですけども、本当に丘の上にできているんだなということをつくづく実感します。この列車は飯田行き終点飯田まで1時間程度乗車をしていきます。豊橋発飯田行きのね、この特急稲地号1日2往復しておりまして、この列車は特急ワイドビュー稲地1号となっております。まあ、この編成は静岡車両区所属の F3 編成という編成でありまして、特急稲地号は全て静岡車両区の373系を利用して運用されております。まあ、それでまあ運用というのはホームライナー静岡とかね、ホームライナー浜松港とまあ共同で運行をしておりまして、まあそれ以外にも浜松から豊橋の普通列車とかも運用されております。まあそれ以外にも飯田線普通列車、駒ヶ根発天竜峡行きとかね、まああとは回送列車とかにもいろいろ運用されております。なかなか面白いものであります。三作保の町、先ほどはこの右岸を通っておりまして、まあ北円本線でね、1時間ちょっと1時間40分くらい乗ってきましたけどもね、まあ今度はこの飯田線の特急稲地号に乗車をして、まあ、これまた1時間くらいの長い乗車をしていきます。まあ長くはないかもしれませんけど、まあ特急列車ですが結構スピード出しているような感じもします。まあ先ほどの北円本線がゆっくりでありましたから、この稲地号は早く感じるのかもしれません。もともと飯田線という路線は何だったかな、最初は伊那電気鉄道とか、まあ蓬莱寺鉄道とか、あとは豊川鉄道とか、まあいろいろ3、4社ありましたけどね、あと三新鉄道だったかな、そんな感じの鉄道がありましたけど、まあこの4社が確か合併をして、まあ今電気鉄道が大半なんですけどもね、まあその4社が合併をして、まあ戦時合併というのが、まあ合併というか、まあ同時に吸収された4社が合併して、それでまあ飯田線という路線を作ったわけです。まあ、国鉄の荷物の輸送とかにも使われておりました。元から電化されておりました路線でありましてね、まあ多分急勾配に対応するためでもあったんでしょうけども、電車が利用されておりました。まあ、元々機動車というものはなかなか馬力も足りず、まあ、蒸気機関車にしてもね、なかなか大変なものでありましたから、この頃はまあ電車が一番だったのでしょうか。まあ、そういうわけで電車特急373系電車を利用されております。まあ、車両形式に詳しい方であったらわかるかもしれませんけども、373の70というね、70番台というのはそもそも急行型電車でありますのでね。まあ、急行型電車であるのにも関わらず特急に運用されているのは遜色なのかもしれません。こちらは渦水駅でした。まあ割とスピード出して通過をしていきましたけどもね、山道でありますから、まあダムの湖畔と、まあそれからあとは山トンネルをねくぐっていくようなところでもあります。まあ詳しい話は飯田線飛行機号の時にもまた聞いたことをね順番に話していこうかと思いますけどもね。こちらが最初の停車駅、平岡です。長野県下伊那郡天竜村の中心部でもあります。まあ中心部とは言いますけども、長野県の平岡の中心部、まあ天竜村っていうのかな、まあ天竜村というのはそんなに人口の多いところでもありません。向こうに新金と映っておりますけども、新金は何だったんでしょうかね。まあ確かこれは飯田信用金庫でありました。それでね、まだ祭り気分みたいな感じで、なんか屋台みたいなのも出ておりましたけども、あれは今度飯田線飛行機号はこの後ね、上り飯田線飛行機号、下り飯田線飛行機号2本やってきます。飯田線飛行機号というのは2本の列車を運用しておりまして、まあ普通の稲地号の運用の合間を利用してね、合間というか、まあ普通の稲地号はそのまま折り返しをする形で運用をしておきます。豊橋発飯田行き、まあ稲地と全く運行ルートは一緒なんでね、稲地号と運行をね共にしても全く問題がないわけです。373系電車を利用しておりまして、まあ電車指定席、こちらはね1号車のみ指定席で、まあ2号車と3号車はセミコンパートメント席というのかな、まあボックスシートになっている、まあ4人掛けの席で、まあ3人とかで利用するとなかなか利用がしやすいような席では結構ね
事業者が多いわけではなくて、まあ今回は全然いなかったんですけど、まあそういう席もありますけど、まあ自由席でも十分座ることができます。まあですから指定席やセミコンパートメントにでも座りたくない時はあんま使う必要はないかもしれません。それにしてもあまりにもトンネルの数が多すぎてちょっと飽きてきたんですけどもね。まあ結構いろんなダムを見ることができます。安岡ダムとか平岡ダム、まあここはシテグリ駅という駅ですけども、向こうに見えております吊り橋が有名なところであります。まあこんな感じで吊り橋もね、後で渡っていきますので、そちらはまた別の動画でご覧ください。このダムは確か安岡ダムのダム湖でありまして、まあこの湖底にもね、町が沈んでいたようです。シテグリを通過して、まあ次の停車駅はヌクタ。ヌクタは安岡の中心部であります。安岡村というね、下稲津の中心部なんですけどもね。まあここはここでなかなかの田舎でもあります。まあ村が特にね、長野県では多くて合併が進んでいないのも特徴です。飯田市は結構合併をしております。まあ飯田は合併をしておりますけども、この辺はまだ合併をしておりません。まあ多分二度と合併することはないんでしょうけども、この今の立派なね建造物、あの吊り橋はなかなかすごいなと思いました。税金をね大量につぎ込んだ後なんでしょうけど、まあそれでこの安岡村にもダムがあります。天竜川のダムですね。天竜川のダムはまああと、まあさっきも言いましたけども、船切ダム、それから秋葉ダム、辰山村の秋葉ダム、そして佐久間町の佐久間ダム、まあこの3つは全て浜松市にありまして、そこから先は長野県下稲郡にあります。まあこちらはまず平岡ダム、まあここに見えておりますのは安岡ダムというね、下稲郡安岡村にあるダムでありますけども、随分大きなダムだなというふうに思います。ダムというのはね、随分ね大きなもので電気をね作るのがまあ一番の目的であります。あとは水利の問題もありますけど、まあその2つが特に大きな目的です。こんな感じでところどころに家がありますのでね、こんな感じで家があるからにはやはり駅を作らざるを得ないというのがまあ私鉄の発想だったんでしょう。国鉄だったら作ることはないんでしょうけどもね。失礼しました。ちょっと今ワイドビューチャイムが鳴っていたのに喋っちゃいましたね。すいませんでした。ワイドビューチャイムというのはね、373系、383系、85系とかでね運用されております。まあそちらの車両ではね、特急型として利用されるときは結構ワイドビューチャイムを使っております。普通列車としてたまに使われることもあるんですけども、基本的に使うことはありません。まあこのチャイム、まあほとんどのところでヌクタとね平岡のところでは聞くことができませんでした。天竜橋について初めて聞きました。この天竜橋の上に見えておりましたあの橋はね、あれは天竜川を渡る橋であります。三遠南信自動車道というね、飯田線に匹敵するような感じの道路で、稲佐町というまあ浜松市のね外れのところから、まあそこから北方面の東栄町とかいろいろなところを 通って、まああと三郷とかまた通りましてね、それで天竜橋に至って、まあそこから飯田山本インターという中央道に至るような路線であります。まあそれはまあ全通することはまあないと思いますけどもね、それが全通しちゃったらこの飯田線のこの稲地号も随分厄介なものとなってしまうかもしれません。まあいつになるか分かりませんので、多分稲地の有用性というのはまあとりあえずは残っております。稲地号はどういう時に使われているかについてちょっと簡単に説明をしていこうかなと思います。まあそしてまあ今奥に見えておりますのは213系電車、211系との違いはね、ドアの数が違います。こちらは2ドアとなっておりますからね。そしてじゃあ稲地号について簡単に説明をしていきますとね、昔は急行稲地号として飯田線を運行しておりました。確か当時はね、名古屋から東海道線経由で、それで豊橋に乗り入れていたような気がしましたけどもね。まあ現在はそういうことは行っておらず、現在は豊橋から飯田の、まあ、飯田線単独運行となっております。富士川はね、富士でスイッチバックをして静岡まで乗り入れるのに対して、こちらの方はね全然乗り入れないというなかなか特徴的なところでもあります。富士川とね、まあ同時期にあった急行東海、そして急行稲地号は全て373系電車が登場した1996年に置き換えとして、まあ特急列車となりました。まあ実質的には値上げというわけなんですけどもね、暴走急行が暴走特急に変わった時と、まあ、まあ全く同じような構図となっております。向こうに見えております車窓、随分綺麗なものでありましてね、まあ青空、まあ多少雲があるのはなかなかいいのかもしれません。そして山が見えております。この山をね見るとなんか北海道をね思い出すような感じがします。北海道に行った時のような記憶があります。まあ山というか、まあちょっと狭さがあるというかね、あとはまあ雪が生んだような地形だからでしょうかね。そんな感じであるからか、まあ北海道感があるというか、まあこれは多分雪国特有の景色なのかもしれません。まあ行ったことはありませんけども、まあ青森県もね多少は新幹線から見たことはありますけどもね、まあ新幹線から見た感じ、青森県とかはこういう感じではなくて、まあ家があるからか知りませんけども、北海道のまあ田舎の方、田舎というかまあ多少町になっている、まあ美瑛町とかね、あとは富良野市とか、まあその辺と雰囲気がなんか似ているなという感じがします。まあ山あいにあって、まあそれから山あいにあるのが多分一番の要因なんでしょうけどもね、
まあ家の作りは多少違いますけども、こちらもやはり急斜面のね家が多いというか、まあ屋根がね急斜面になっているのは多分雪で潰れないようにするためなんだろうとは思いますけども、まあそして自動車を普通に軽々と追い抜いています。まあ大体60キロくらい出しているんでしょうけどもね。ウクライナ事故は遅いとは鈍速特急って結構揶揄されてはおりますけどもね。とはいえ飯田線だって早いところは結構早いわけです。まあ稲地号というのは1日2往復、富士川号は7往復定期ですけどね。それにまあ臨時で富士川号というのは富士川61号とかいろいろ運行されておりますから、富士川の方が全体に有利というかね、かなり強いのは、まあそれは静岡から甲府というね県とね結んでおりますからね。まあそれは当たり前ですけども、この豊橋から飯田というのはまあどちらもまあ分かる通り、どちらも県庁所在地を結んでいるわけではなくて、まあ中核都市くらいは結んでいるだけでありますからね。まあそうなっちゃいますとあまり利用者はいないのかもしれません。まあとはいえ全くいないわけでもなくて、そこそこ利用者もいますし、稲方面のね帰省の時にはかなり混雑するようです。そういう時はね2号車も指定席にするようです。まあとはいえ自由席をね用意しておかないと、自由席がないとね今度は積み残しができちゃうんで、まあ自由席も当然用意はしてあります。稲地号というのは、まあ、特急料金は今回1180円で、この中で、まあ、この旅の中では一番高くなったんですけどね、秘境駅号が750円、まあ、定期で、定価で払っちゃえばね、750円なんです。1500円か。だけど、まあ、新幹線乗り継ぎ割引を利用すると750円に済むわけです。まあ、この稲地号の最大の特急料金、大体2000円くらいで済んじゃうんで、まあ、そんなに高くはありませんから、青空フリーパスと併用しても全然困らないでしょう。飯田市の中心部に入っていきますと、今度ね、列車というのは結構カーブを続けておりまして、オメガカーブを描くと言われております。下山村と稲八幡駅をね結ぶこの、まあ、短絡線というわけではないですけども、まあ、そこをダッシュするとなんと乗った電車をねもう一回乗ることができるという、そういう仕組みのねなかなか面白いものもあります。テレビとかでも結構取り上げられたんじゃないかなと思いますけどもね。まあ当然この稲地号についてはそういうことはできないんですけどもね。結構飯田市というのは山あいにありますのでね、かなり家がいろんなところに建っているのが特徴で、なかなか高低差があって大変なところだなというふうにも思います。とはいえこの辺の下稲郡の中では一番大きな町でありますから、随分大きな印象を受けます。とはいえ長野市からはね、なんとだいたい4時間くらいか、だいたい高速バスを利用しております。まあ、というのもね、普通列車とかの直通列車もほとんどなくて、結局高速バスの中央道とあとは長野道のその経由をしていくのが一番有用性が高いというわけなんですけどもね。まあ、JR 東海と JR 東日本が共同でなんか運行すればもうちょっと需要が、ね、ありそうなもんなんで、快速みすず号をもうちょっと早くして急行列車くらいで運行してくれると結構ありがたいんじゃないかなと思います。まあ、そうすると飯田線の北部の方は現在特急列車が全くありませんからね、まあ、優等列車がねできる時が来たら面白いかなとも思っております。この列車はまあ2本しか運行しておりませんしね、1日2本しかありません。まあだいたい昼間とまあもう1本夕方に運行されるくらいで、まあ夜とか結構ビジネス客の利用も多いようで、まあ飯田というのもねなかなかアクセスがしにくいところです。名古屋方面に向かうなら絶対に中央自動車道が早いわけですけどもね。ただ東京方面に向かうに言いますとね、中央道というのはかなり山あいを通っていきまして、まあそれから長野のね塩尻の方まで行ってしまいますから、高速バスというのもなかなか不便なものであります。まあですから新幹線で乗り継ぎをしまして、まあ大体豊橋までは1時間半かな、まあ大体それくらいで着いちゃいますから、そこから新幹線乗り継ぎを利用して稲地号に乗っていくというのはなかなかいいルートなんじゃないかなと私は思っております。また失礼しました、またワイドビューチャイムと音声をかぶせてしまいましたね。これは申し訳ありませんでした。まあ、ワイドビューチャイムについてはちょっと人任せで申し訳ないんですけどもね、他の投稿者さんも結構上げていると思うので、ワイドビューチャイム聞いてみたかった方はちょっとそちらの方を参照していただくとありがたいです。飯田市の中心部はこんな感じで、これは何だろうな、多分ガソリンでしょうけども、ガソリンの輸送も結構大変なもんだと思いますよ。名古屋港からまあ運んでくるのかもしれませんけども、そうなっても中央自動車道がないとね随分大変なもんだし、まあ、中央自動車道があってもなかなか移動は大変だと思います。まあ飯田線があってよかったですよ。本当に飯田線がなかったら陸の孤島となっちゃう飯田市ですからね。まあこんな感じで、まあ、一応アクセスすることはできました。本当に雪国というかね、山あいにある雪国だからか知りませんけども、北海道富良野とかね美瑛とかとなんか雰囲気が似ているような感じもしました。今回ちょっと長くなっちゃったんでエンドロールはカットして、まあ、ここら辺で終わりにさせてもらいます。ご視聴ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございました。当チャンネルマイトリップでは毎日投稿の名列車ほぼ日編、週1回の昭和編や旅行記など多くの動画を投稿しております。よかったらチャンネル登録
高評価をお願いします。今回もご視聴ありがとうございました。ではまたお会いしましょう。